アマゾンで売られている激安ブロックカービンに、ガス風呂ブロックを組み込んでみた。はい皆さん、ごきげんようジョニーな人です。今回は昨日ご紹介したナーフ系の中華トイガンのブロックカービンキットにガス風呂を組み込んでみたよ。ビーバーテールの関係で、18C ではなくブロック17を組み込んであります。リリースボタンをポチッとな。ほら、アーミーアーマメント製のメタルスライドブロック17です。しっかり保持されるように、カービンキット側をカスタムしてみました。チャージングハンドルでコッキングもできるようにしてあります。純正オプションはしょぼかったのでダットサイトを交換しました。フラッシュライトはそのままで、レーザーサイトも交換してあります。かっちょいいでしょう。5000円も出して、色違いが届いたからがっかりしたけど、これでちょっと満足。ガス風呂の固定には条件があるんだけど、カスタム自体は結構簡単だったのでどうぞ見てちょんまげ。これがガス風呂を組み込んだ激安カービンキットです。作業しやすいように、キットの本体部分だけにしました。本体後方のワンタッチのカバーをまずは取り外します。そこに見えている2本のプラスネジを外すだけでした。これで銃本体後方を固定するパーツの上側が見えてきます。先ほどの条件ですが、ガス風呂にはカスタムパーツのビーバーテールが必要になります。ビーバーテールの突き出しが、このカービンキットの固定パーツと相性がいいからです。ただし固定パーツのこの部分を削る必要があります。私は大きめの金ヤスリでサクサクっと削っちゃいました。こんな感じでビーバーテールの形に合うように削るだけです。ブロックのビーバーテールに合わせてみるとこんな感じになります。この辺の作業は現物合わせで様子を見ながらになりますが、難しくはありませんでした。カバー側にも下からビーバーテールを保持するためにクッションテープを貼り付けます。こんな感じのスポンジ状のクッションテープを使用します。カバーのパーツに合わせて台形にカットして貼り付けるだけです。これでカバーを元通りにネジ止めすれば後ろ側は完成です。次はチャージングハンドル周りです。このパーツにもスポンジ製のクッションテープを貼り付けます。これによりブロックのリアサイトとの引っかかりが良くなるのでコッキングが確実にできるようになります。ただし、スライドと連動してチャーハンが前後に動くということはありません。次はトリガーガード前方部分にも滑り止めを設置します。この部分に薄いゴムの板を貼ることで、ガス風呂ブロックの固定をより強固にします。私は1ミリ厚のゴム板を貼り付けましたが、なければ先ほどのようなクッションテープでも大丈夫だと思います。ただし滑り止めとして使うのでゴム板の方が確実なような気がします。作業はこれで終了です。これだけで東京丸井製をはじめとする通常サイズのブロックが装着可能となります。難点はビーバーテールパーツを持っていない場合、このカスタムのためにわざわざ買うのかというところですね。前述の通り元々のオプションパーツがしょぼかったのでダットサイトとレーザーサイトは交換しました。それじゃあ、この状態で実際にガス風呂を打ってみましょう。はい、改めましてジョニーな人です。こちらが激安カービンキットとガス風呂の組み合わせです。ここのリリースボタンで簡単に分離できます。ほらガス風呂ブロックです。組み立ても簡単です。ブロックを差し込んで、後ろのカバーでロックするだけ。これでしっかり固定されました。それじゃあ、これで屋内5メートルでのセミオート連射をしてみましょう。チャージングハンドルでコッキングができます。きちんと連動したでしょ？先に言い訳しておきますが、実はサイト類はゼロインしていません。ごめんなさい。さらにマスク越しでのサイティングなので、ターゲットもよく見えていなかったりします。
こんな感じで片付けホールド射撃ができるようになりました。5000円だからこんなもんでしょう。ついでにこの動画の冒頭のシーンの撮影もお見せしますね。マスクからの視界はすっごく狭いので、こんな感じで位置を調整しないと全然見えません。ゼロインしていないダットサイトを諦め、レーザーサイトのスイッチを入れました。という風に、実は適当に撃っていました。まあ、そんなわけで激安グロックカービンキット、片付けで撃てるなら 18C で試射してみろよとは言わないでね。以上で試射を終わります。はい、いかがでしたか？ちょっと合成が不足している気がするのと、実はスライドストップがかかりません。内部の後ろの方をちょっと削ればスライドストップは大丈夫そう。チャーハンで初段装填できるのは気分が盛り上がるよね。まあ、これも男のロマンですよ。スポンジ弾でのカート廃墟もいいけど、ガス風呂の衝撃も捨てがたいよねー。じゃあ年末年始にかけてお送りした、中華グロックネタはこれにて終了です。バイバイ、またねー。